こんにちは。越谷ベースの松田と申します。今日はランナーによく起こる足底筋膜炎について説明したいと思います。足底筋膜炎がなぜ起こるのか、私の足と模型を使って説明したいと思います。まずですね、足底筋膜炎、模型を使います。この足の裏に腱と走っています。親指のこの付け根、他の指の付け根からシュッとかかとのここに向かって、全部くっついているわけですね。ここの、特に、かかと側に炎症が起きるのが足底筋膜炎。この辺りもすごく痛みを発症する方、母子の親指の付け根にも痛みが出ます。ここの過剰な負担が足底筋膜炎と言われていますけども、なぜ足底が、負担がかかるのかを説明したいと思います。まず足底筋膜炎になりやすい方というのは、土踏まずが落ちている方、土踏まずがない扁平足の人に多いと言われています。この土踏まずが落ちている状態がなぜ足底筋膜炎になるのか、この模型を使って説明していきます。まず、通常の足、理想的な足の状態はこのように土踏まずが、ある状態ですね。一方、土踏まずのない扁平足の方はこれがこういうふうに潰れているわけです。まず見ていきたいんですけども、ランニングをしているときに土踏まずのある方というのは、かかとから着地をして、ここで一回ぐっと衝撃を吸収するために足の構造が柔らかく潰れます。ここから体を移動していく中で親指が曲がっていくんですね。この時にしっかり土踏まずがまた、できた、ここにアーチができた状態でしっかりこういうふうに蹴っていくのが理想のフォームです。この土踏まずができている状態の測定というのはストレスがない状態です。突っ張ってない、たわんだ状態だと思ってください。一方ですね、土踏まずが落ちている扁平足の方というのは、見ての通りもうこういうふうに潰れた時点でここの距離がなんとなく長くなるの分かると思います。つまり土踏まずが落ちている方というのはアーチが緩んでるんではなくてテンションがもうかかって突っ張っている状態ということですね。このただでさえ突っ張ってテンションがかかっている足がですね、体を着地をしました。潰れます。ここまではいいんです。ここからまたこの潰れた状態のまま母子で蹴っていくわけですけども、もうこの時実はここの親指の付け根の関節はほとんど曲がらなくなってます。曲がらないのに自分の体重の 2,3 倍がかかってますから、もう曲がらざる得ないわけですね。そうするとこの土踏まずのここの腱が異常に引っ張られると、異常に力が加わってしまうということです。私の足を使って説明したいと思います。ここのアーチができている状態というのはたわんでるんです。柔らかくたわんでます。この状態実は足の指非常に曲がりやすいですね。空中でやってみても分かると思いますけども、足の親指しっかり曲がると、曲がった時に土踏まずがキュッと高くなるのが分かると思います。体重をかけててもそうですね。今立ち上がって体重かけてますけども、こういう動きの中で親指がストレスなく曲がっている時というのは、ここのアーチがきれいにできていると思います。一方で土踏まずが潰れている方というのはこういう状態です。さっきがこうならこういう状態になっていると。この状態の方はランニングをしている中で自分の全体重がかかった時にアーチが潰れたままなんです。
このままでも母子を無理やり曲げなきゃいけなくなるので、この瞬間すごいストレスで突っ張ってきますね。で親指に力感がすごく強いので母子をぐっと踏みしめてるわけですね。さらにこの足の裏のストレスが強くなっていきますということですね。足の裏というのは土踏まずがあることで親指がしっかり動きたわむんです。土踏まずが落ちている方というのは突っ張った上にさらに親指を曲げさせられるということで、もうこの足の裏がパンパンに突っ張ってくるわけです。つまり足底筋膜炎というのは土踏まずの落ちている扁平足の方に多いというわけです。